もう日没で完全に日が落ちました。伊勢崎海岸、夕日の明かりに変わり、焚き火の炎を眺めるマンゴー寺、そして昨日に続いて昨日残った焼き芋ちゃん、これをねぐるぐる回しながらちょっと均一に焼き上げていきます。しばらくは焚き火の炎と伊勢崎の波の音でお楽しみください。隙間からの飯島タッチ。